ジョニーの家から煙。はっけ。怪我はなかったかい？うん、大丈夫。ロイのおかげで助かったよ。いいかい？ドライヤーをつけたまま目を離したら危ないよ。小さな電気製品は熱がこもって燃える危険がある。ちょっと目を離すだけの時でも電源をオフにしよう。それに電気ヒーターや電気毛布のそばに燃えやすいものは置かないでね。最後に電気製品は正しい使い方を守ろう。